そうそう。私の車のことなんだけどさ。なくなってたよ、車。どういうことだよ。だから、消えてるんだよ。確かに神社の石段を降りて、そう遠くないところに止めたはずなんだけどさ。それって、どういうことだ？だから、そういうことさ。私の車も鬼隠しにあったのかね。そんな。いい加減、教えてくれたっていいだろ！あんた、何なんだよ！なんか、俺たちに隠してることがあるんだろ！さっきの奴ら。どういうことなんだよ！知ってたから、俺に銃なんか貸したんだろ！いい加減、話してくれたっていいだろ。あんたが何者だかわかんねえけど、とにかくあいつらはヤクザだよな。そんでもって俺らはヤクザの抗争に巻き込まれたってことなんだろ。荒川は何の証拠があってそんなことを言ってるのかね。証拠だって。あのさ、荒川、あんた疲れてんだよ。少し眠ったらどうだい。こっちは、あんたのせいで命を落としかけてんだ。説明くらいしてくれたっていいだろ。なあ、みゆきちゃん。大体、みゆきちゃんもそうだ。君も一体、何を隠してるんだ。本当にライターなのか、君は。じゃあ、その銃はどう説明する気なんだよ。なんなんだよ、畜生！いい加減、隠し事はやめにしようぜ。みんな、もうちょっと協力的になれよ。隠し事があるのは、お互い様なんじゃないのかい？どういう意味だよ。ここにいる連中は、みんな隠し事をしてる奴らばっかりってことさ。ねえ、乙部。僕は、別に何も。あんただってそうなんだろ、荒川。はあ？俺は何も隠してなんかいないぜ。ほう。それじゃあ聞くけど、荒川、あんたこの村に何しに来たんだい？何しにって、俺はオカルトライターなんだぜ。取材に決まってるだろうが。
まあそうだろうね。あんたの隠し事が一番罪がないかもしれないね。でもさ、あんたにはこの村でたたられるような理由、心当たりあるんだろう？何言ってんだよ。俺には心当たりなんてねえよ。言いがかりはやめてくれ。なら言ってやるよ。あんたが雛見沢にこだわる理由、あんたの父親、雛見沢の奴にたたられて死んでんだろ。図星だったようだね。あんたの親父さん、園崎の娘や生き残った少年に一体何をしたのかね。あんたが知らないとは言わせないよ。なんであんたがそれを。聞いているのはこっちさね。さあ答えてみなよ。さあ。知らねえよ。そんなもん俺が知るわけねえだろ。
荒川さん、どういうことですか？もしかして僕たちは今、荒川さんのお父さんがしたことの報いを受けているんですか？そんなはずあるわけねえだろ。荒川さん、どうしたんですか？顔が真っ青ですよ。なんでもねえよ。荒川さんのお父さん、一体何をしたんですか？まさか、その人って、たたられてもおかしくないようなひどいことをしたんですか？そんなわけねえだろ！それじゃ聞くけど、お前はどうなんだよ！お前だって、何か隠してるんじゃねえのか？僕は、僕は別に、たたられるようなことは何もないですよ。本当か？本当です。へぇ。なんですか？それじゃあ聞くけど、これは何だい？さっき、あんたのその尻ポケットから落ちたんだよ。もう一度聞くよ。これは、誰のカードだい？それは…この名義、あんたの名前じゃないみたいだけどね。堀千秋って書いてあるよ。誰なんだい？この千秋って人は。ねえ、説明しておくれよ。あんたのポケットから落ちたってのに、なんで乙部の名前じゃないんだい？おい、乙部。乙部、あんた何を隠しているんだい？僕は何も。そろそろ正直に言ったら？あの時携帯を壊したのって乙部君だよね？どうして乙部君の携帯だけ壊されたのかなってずっと気になってたんだけど、それは乙部君のだけ通じるからだよね。そういうことでいいんだよね？そうだと思います。それじゃあちょっと聞きたいんだけど、乙部君の携帯本当に通じたのかな？通じましたよ。何言ってるんですか？あの時警察と話したの、反町さんも聞いてましたよね？でもちょっと変じゃない？だって園崎さんの携帯と乙部君の携帯同機種なんでしょ？同じ機種なのにどうして乙部君のだけが通じるの？知りませんよ。それは、
個体差ってやつじゃないですか。僕に言われてもそんな。そうなの。でも本当にそんなことってあるのかな。個体差はあると思いますよ。だって。だって？だって、さっきは確かに通じたんです。たまたまアンテナが立ったんですよ。僕にだってなんで通じたのかはわかんないですけど。そういうこともあるのかもしれないね。ですよね。だから別に変でも何でも。そうそう、一ついいことを教えてあげる。ん？この村全域で圏外なのよ。こんな無人の村に中継機なんていらないもの。ま、この村に元からあった中継機が反応したなんて言い訳はできないよ。ここが封鎖されたのは昭和58年。その頃には携帯なんて使っている村人はいなかったからね。そんな、そこまで最初から知ってたんなら、どうして。正直に言ってくれるのを待ってたから。追い込むのって好きじゃないの。本当はね。でももうそんな悠長なことも言っていられない。じゃあ、もう一度確認します。電話、通じてなかったんだよね。はい。ませんでした。僕嘘をついてました。携帯は反町さんの言う通り僕のも繋がりませんでした。繋がってるふりをしていただけです。それじゃ通報したってのは嘘です。電話が通じているふりをしたんです。通報したってのがそもそも嘘なんです。ここを乗り切ればなんとかできるって。だから。おいおい、ちょっと待てよ。それじゃそのキャッシュカードは本当にお前が盗んだもんなのか。はい。お前、すみませんでした。せめてお金を下ろすまでは警察に知られたくなくて。だから携帯を壊したってのか。はい。僕の携帯も繋がらないってことをバレるのが怖くなって、それでもう隠し通せないと思って。隠しているのはそれだけじゃないでしょ。キャッシュカードをどこで盗んだの。もう隠し事はやめようよ。
乙部、全部話しちまいなよ。あんたがどうしてそんなにビクビク怯えてばっかりなのかさ。それは僕は ごめんなさい。だから何がごめんなさいなんだよ。僕は最低です。どうしようもないダメなやつなんです。何があったか話してごらんよ。はい。僕が東京に出てきたのは去年の春でした。アキラ、東京なんか行ったってあんたみたいな田舎者は相手にされないよ。地元で地道に働いて真面目なお嫁さんを見つけて可愛い孫をいっぱい作って父さんを喜ばせてやんな。そういう生き方って僕には向いてないと思うんだ。アキラ、決めたんだ。受かったら僕東京の大学に進学する。もしも受かんなかったらその時は地元で母さんの言う通りにするからさ。受かったんなら母さんは応援するよ。しっかりやってきなさいよ。しっかり勉強してこい。一生に一度くらい地元を離れてみるのもいいかもしれんしな。しっかり勉強してくるのよ。早く一人前になって父さんに楽をさせてやんなさいよ。今まで世話になりました。母さん元気で。アキラ、何堅苦しいこと言ってんのよ。とにかく東京はいろいろ大変だろうけど頑張んなさいよ。言われなくても頑張るよ。じゃあね母さん。
君の人間性を信じて無担保で100万円貸してあげますよ。でも言っときますけど、こういうことは今回だけですからね。君だからこそ貸すんです。君は根は真面目で才能もあるんだから、君なら返せると思うから、これだけの金を無担保で貸すんです。君だからこそ。お金貸すとき、生命保険に入ってもらったよね。ご遺族には迷惑がかからないようにするからさ。意味、わかるでしょ？いつまでも逃げられると思うなよ！とりあえずさ、連絡くれない？いい稼ぎ先紹介するよ。黙って言う通りにしてくれるだけで、うちの利子はチャラになるからさ。利子だけだけど。もしもし、アキラ？ご無沙汰。久しぶりにアキラが住んでたマンションに行ってみたけど、なんか怖い人がうろうろしてて全然近寄れないよ。どうなってんの？いろいろ大変そうだけど、頑張ってね。じゃあね。
アキラ。友達が金貸せるかもって言ってるけど、どうする？利子ちょっと高いけど。KC スポーツクラブですが、会費が3ヶ月分未納となりましたため、大会手続きを取らせていただきました。未納分につきましては、加賀内学事務局ですが、次期履修予定表が未提出になっています。至急大学へ。居酒屋百万石の店長やけど、お前もう来んでええわ。無断欠勤はうちは速攻でクビなんや。てめえ、世間を舐めたらあかんで。キラ、元気でやってるの？母さん。電話はつながらないし、手紙を出しても戻ってきちゃうし、あんた元気でやってるの？父さんは電話なんかしなくていいって言ってたけど、やっぱり気になるからちょっとだけ。ねえ、東京はどう？真面目に勉強してるの？たまにはあんたの声聞かせてちょうだいよ。あんたの夢ってのが何なのか母さんにはわからないけど、頑張んなさいよ。あんた、頑張ればできるんだから。母さんはいつでも、あんたの味方よ。父さんはまだあんたのこと怒ってるけど、ちゃんとしたあんたを見たらきっと認めてくれるはずだからさ。頑張ってね、アキラ。メッセージは以上です。もう一度聞くには1を、保存するには。
そうして集まった仲間は三人。僕を入れて四人で、ひなみざわ村で、一緒に死のうということになりました。しかし、参るよな。俺の書いた特集が、自殺場所を決める決定打になるなんてよ。やりきれないぜ。すみません。あ、それじゃもしかして、あの三人が乗っていた車に、お前も乗ってたのかよ。はい。死にに来たのに、変な言い方かもしれないですけど、僕、楽しかったんです。は？みんな、いい人ばっかりだったんです、今日。いえ、日付が変わったから、もう昨日、とにかく、昨日初めて会ったのに、ずいぶん前から友達同士だったみたいな気がしたんです。はじめまして、あっくんこと芥川です。マチこと、マチコです。短いお付き合いだけど、マチって呼んでね。Thank you.
私は千秋。本当の名前も千秋で、ハンドルネームと一緒なの。どうも。僕が、乙部、乙部です。そんなに不安がらなくても大丈夫だよ、乙部くん。みんな、死ぬのは初めてなんだ。よかったら食べて。うちの近所のパティスリーのなんだけど、結構美味しいのよ。どうも。私もチョコだけどいいかな。でも食べるとハマっちゃうんだよね。安かったから箱買いしちゃったんだ。そうしたらすっごく余っちゃって。もう一個どう？いい天気だね。晴れてよかった。最後の日だから、お天気くらいせめて味方してほしいよね。そんなに携帯が気になるのかい？あ、いえ。最後に声を聞きたい人がいるのなら、電話してみれば？あ、いいんです。そんな人いないし。そう？時間はまだあるんだから、気にしなくてもいいのよ。大丈夫です。本当に。もう。そろそろだね。幽霊、出ないね。死者の村って言うから、ちょっと期待したのにな。死んだ家族に会えるかもって。でも、どっちみち、もうすぐ会えるんだけどね。家族、死んじゃったんですか？うん。
夫にもっとしてあげられることがあったんじゃないかって今日までずっと思っていたの。一番大切な時期にそばにいてあげられなくてごめんなさいってどうしても伝えたい。どれだけお金を稼いでも使えなかったら意味がないものね。あの人が事業で成功して得たものよ。私にはもう必要ないから届けてあげようと思って。体がボロボロになるまで働いて、結局あの人、過労がたたって死んじゃったの。そんなに頑張らなくてもいいのよって、伝えればよかったのに。私、見て見ぬふりをしてた。あの人が稼いだお金で楽な暮らしをしながら、あの人が仕事にかまけて私との時間をないがしろにしていることを恨んでさえいた。私、妻失格だったのね。今から別の人と結婚してもう一度やり直せるんじゃないんですか？え？乙部君、そういうことは。いいえ、いいのよ。私が愛していたのは、あの人だけ。これからももう、誰も愛するつもりはないし、死んで、あの世であの人のためだけに生きていきたいの。今度は夫婦で手を握り合って、ずっと寄り添っていたい。それじゃあ、今度は乙部君の話を聞こうか。はい。無理に話すことないわ。もうおしまいにしましょうよ。乙部くん、もう大丈夫よ。全部もうすぐ終わるから。ようやく苦しみから解放されるの。はい。それじゃあ、みんなあっちで会おう。さようなら、芥川さん、乙部くん、まちちゃん。短い間だったけど、ありがとう。さようなら。
でも車を出てすぐに雨が降ってきて、道がぬかるんで何度も転んで、そして真っ暗闇を駆け回っているうちに道に迷ってしまったんです。それで走っているうちに木の根っこか何かにつまずいて崖から転がり落ちて私と会ったってわけかい。そうです。それじゃあ車が消えて友達とはぐれたっていうのは嘘なのね。はい、すみません、ごめんなさい。あの自殺者たちは全員お前の知り合いってことか。はい、ごめんなさい、ごめんなさい。なんてこった。借金がかさみ安易に自殺を選んだ。しかも仲間の通帳を持って逃げた。まったくもって不甲斐ない。最低だねあんた。すみませんでした。ごめんなさい、本当にごめんなさい。待てよ、それじゃ黒沢をさらったのもこいつが。僕は知りません。黒沢さんのことは何も。バカかお前、そんなこと信じられるか。平気で嘘をついたり死人の金を盗んだりするような奴の言うことなんて信用できるかよ。でも僕は本当に知らないんです。ミオさん、信じてください。僕は本当に何も。ああ、分かってるよ。それくらいあんたみたいな弱虫に生きている人間を捕まえて殺して隠すなんて芸当できるわけがない。ですね。